レンジだけで作れる。フーディストさん考案の甘辛豚バラ大根作ってみました。まずは豚肉と大根をそれぞれカット。大根、肉の順番に平らになるように入れて混ぜ合わせたら、みりん、醤油、砂糖、生姜をかけて、ふんわりラップをしてレンチンするよ。一旦取り出して混ぜたら、同様にレンチン。最後に混ぜ合わせて完成。あれば万能ネギを散らしてね。詳しい作り方は概要欄からチェック。